ようこそお越しくださいまして誠にありがとうございます。油売り工場、ラジオテレビのなかった時代の大道商人の話芸でございます。お急ぎでない方はゆっくりと聞いておいでよ、見ておいで。手前、これに取り出したる人中香はこれ、ガマの油。ガマといっても、そこにもいる、ここにもいるというものとはものが違うよ。白くのガマ。白く五六はどこで見分けるか。足の指、ね、前足の指が1、2、3、4、4本。後ろ足の指が5、6、7、8、9、10。これを名付けて引き面相は白くのガマという。このガマ、どこに住むかというと、フラワーパークのすぐお隣、関東の名山、この筑波山のふもと、御箱という露草、薬草を食らって育ちまする。このガマからこの油を取るには山中深く分け入りまして、捕らえきましたるガマをば下に金網鉄板敷きましたる四面鏡張りの箱の中にこのガマを放り込む。己の姿が四方の鏡に映るからたまらない。ははー、俺は何という醜いやつなんだろうと己の醜い姿を見てびっくり仰天。巨体より油汗をばたらりたらりと流します。これを下の金網鉄板に突き取りました。柳の小枝を持って歳七は二十と一日の間三週間がとらーりたらーりと煮たきしね。赤い新車にヤシ油、テレメンテーナマンティーカかかるから天竺南蛮油をばぐーっと混ぜ合わせ練り合わせてこしらえたのを立ち合い、これ天中香はガマの油。このガマの油は一体何に効くかと言いますと、ね、何でも効くけども、しずにガンガサ用梅毒日々赤切れ下焼きの妙薬、ね、前に参ればかゆいかゆいの陰気に試し、後ろへ参れば肛門の病。肛門の病というのは出地にいぼじ走りじ脱行警官じ、ね、その他切り傷一切。大の男は七点抜刀、畳の上をゴロングロンと転がって苦しむのがこれこの虫歯の痛み。手前のこのガマの油、ね、ぐっと丸めて歯のうつろに詰めて静かに口を結んでいる時には熱いよだれがたらりたらりと出るとともに歯の痛みはピタッと止まるよ。たち、これからお楽しみください。刃物の切れ味をも止める。手前、これに取り出したのは我が家に昔から伝わる家宝、政宗が暇に明かして鍛えたという代物、実によく切れる。切れどうだ、抜けば玉散る氷の刃。ねえ、どうですか、箱骨一つない、サビ一つない、実によく切れる。ではどれほど切れるか、この髪を切ってお目にかけましょう。種も仕掛けもございませぬ。一枚の紙、ね、一枚の紙は2枚の紙、さあ4枚、はい、ありがとう、4枚ね、4枚の次は8枚、あー、よくわかる。やっ、やっ、32枚、お、次、あー、忙しい、32枚、はい、やっ、はい、次64枚、何枚？はい、何枚か、一足と二足は8枚ということになってる。ね、その通り。まあ、各よく切れた。ね、ふっと散らせば、平野菩薩か嵐山、落下の吹雪とございます。
待て待て、あっちで。これほどよく切れる天下の名刀でも、このガマの油をつけると切れが止まる。ガマの油、差し裏につける。差し表につける、ね、では手前の腕で試してみるよ。さあ、叩いて切れない。押しても引いても切れやしない。お前さんのそのガマの油というやつは、ただ切れるものを生くらいにするだけだろうというお方があるかもしれないが、手前、大道商人はしておれど、金乾パンは天下御免、ガマの油売り、そんなインチキはいたしません。油をはきれいに拭き取るときには、切れは元に戻る。もう一度手前の腕でやってみますよ、ね、さあ、髪を切った時と同じこの切れ味になってるかどうか。さあ、ちょっと気の弱い方はちょっと目をつぶってくださいよ、ね、ではちょっとやってみますよ。さあ、ちょっと、いや、ちょっと触っただけでもこの通り、ほら、赤い血が出る。いや、出て、いや、だけど手前はね、このくらいの傷はこのガマの油ですぐ治る。ガマの油をよくつけてね、といっぱい農家してるうちに、さあどうだ、欲しいんだけど一体いくらだろうなという方がね、たくさんいらっしゃると思います。本日はこのフラワーパークに出まっての大安売り。男は度胸、女は愛嬌、ね、坊さんを今日山でうぐいすほうほぎ嬌。筑波山のてっぺんから真っ逆さまに飛び降りたと思って、本来は一回が200文というところ、本日は100文だ。さあどうだ、このようにガマの油の効能がなかったら遠慮は無用だよ。さあ、どしどし買ってきな、買ってきな。の常備薬、旅のお土産物としてお買い求めいただければありがたいと思います。本日はどうもありがとうございました。